金モデガチマッチをやっていきましょう。今日はガチョコバトルです。あと4戦で腕前算出です。絶対に少なくても1ヶ月の間に腕前を算出していないなんていうことがないようにだけやっていきましょう。おーちょかぶっちゃった。さてキャンシェルに塗ってもらいつつ、そして今回は怪物をつけてみたという今までではちょっとレアなパターンでやっていくので、うまくいくといいんだけどなー。怖いな。いや、いける。うえー、なんだこれ。みんな行くぞ、みんな行くぞ。まさかの全滅。近づきすぎですね。ジャンプ。ここか。うっそ、怖えー。やってくれるじゃねえか。このボールド分かってで止められなかったのは相当痛えな。飛ぶか。今回大仏に変えたことによって、スーパージャンプ短縮が一つもついていない状態になってしまったので、その点が少し痛いが。登ってくるかい？登ってくるかい？待って。あ、ぶねえ。なんだこれは。かなり無茶苦茶ですよ。よし、行くか。俺が行く。仕方がねえな。登っちゃえ。なあ、ダメか。くそ、ボールドか？めっちゃ頑張ってくんな、このボールド。そして全滅。ほぼ全滅だね。さすがにこれで生き残るのは無理があるので、位置まで進められたことを喜ぶべきか。ただ、あそこまでやってノックアウトが取れないということは、警戒しておいた方がいいかもしれない。万が一があるかもしれない。ってことをむやみに考えすぎるのも良くはないけど。止まった。いけるな。ボールド以外はそうでもないという感じなのかもしれない。はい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 。入ってください。入ってください。逃げられた。ビーコンが相当うまいんだろうな。はーい。来るよ。この辺来るよ。警戒しといて。近づいてくるか。怖いな。嫌な位置やめて。当たった。よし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 。これ誰だ倒したの。あぶね。あぶね。怖いことをしないでくれ。さて。警戒しといて。左に誰かが来る可能性。ミサイル。これは誰だ？さて、さて、さて、さて。下がってちょうだい。左もまだ怖いが。ミサイル多いな、もう。やべ。まずい。まずいって。ああ、味方が死んだ。俺も死んだ。気をつけて。これは後ろから来るぞ。でも前からも来てんだよな。あそこでジャンプビーコンの方に狙いを変えてくるのって意外とレアなのよね。やめて。やめて。やめて。やったぜ。そこだ。よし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 。今回は感覚で素早くいけたね。さて、後ろを警戒しつつ。あぶね。ふっ。おお、頑張りやがれ。よっしゃ。いいぞいいぞ。ちょっと待って。オッケーオッケー、止まったね。ということは割れチャンス。今回俺にも大仏があるからな。はい、貼っといて。警戒しといて。トピードはやめて。当たっていく。連射力は売りですから。あー、当たります。警戒して。なんかいる。あー、ダメか、止められなかった。俺が持とうか。しまった。ここはちょっと強気すぎる。持つのが早かったな。敵の数を減らしてからやるべきだったか。さあ、一人相打ち。これリールガンも生き残るのは厳しいだろうな。まずいぜ、これは。しっかりと潜伏待機。一人。かろうじてるけど。あ、でもボールドが持ってたか。このメンバーの中で一番ボールドが厄介そうな雰囲気あるからね。そこを止められたのはでかいと思う。道を塞いで、塗りで頑張って。めっちゃ俺の方を見てくれるじゃないの。よし。いただき。
もう一人、もう一人、もう一人。あぶね、よっしゃ。いったぜ。さて、やったぜ。よーし、今回大活躍でしょ。めっちゃ取ったぞ。めっちゃ取ったぞ。やったぜ。いいね、気分がいいね。最初で稼いでおくと相手の焦りを誘発。そこからいっぱいキルが取れるとやっぱ気持ちいいね。なんかすっげーキル取ったな。10はいってるでしょ。17、めっちゃ活躍した人みたいに見える。実際は気のせいなんだけどな。いいんじゃない？大仏の効果やっぱりあるのかな。矛を割るの以外に時間を使えるからね。ありなのかもしれない。ガチョコバトルをやっていきましょう。ザトーマーケットです。さて、さすがにさっきみたいな大活躍は無理だと思うので、少し気持ちを落ち着けていきましょうか。ハイドラにボールとか、射程の差が激しいな。その射程の短さゆえにできることと、射程の長さゆえにできることとあるので、冷静に敵の動きを見極めていきたいね。いるね。止まった。よし。お、これは、ハイプレを使いたいでしょう。あー、やめてー。お一人いただきまーす。ハイドラさん、ハイドラさん。あー、ちょっとこれ欲張った。欲張りすぎましたね。やってしまいましたよ。どうかなー。確かにあそこハイドラ止めれていれれば、そのままノックアウトコースも、ワンチャンあったかもしれないというぐらいかなりの、ね、いいタイミングではあったんだけれど、無理して狙うべきじゃなかったかもしれない。はーい、オッケー。リッターを狙っていたね。ちょうどよかった。大仏。ここは大仏プロモデラーの活躍。ハイドラを警戒して。ダメでしたー。めっちゃ正面いたわ。無警戒で突っ込んでしまったか。ちょっと不安です。相手の絶水はハイプレだし、食いぼがある方なので、ちょっと怖いけど。登ってる？登ってなーい。ハイドラさん。やめて。フォローメッキか？お、帰った。はい、トピード。まだいるよ、気をつけて。ハイプレさーん。うーさー、クソ、食い物の方が見てた。しかもあれでハイプレ、ハイドラ倒せてねえし。マジかよ、ハイプレのダメージと、俺が2、3発当てた分で倒せると思ってた。ちょっと油断したかな。あんまり自陣塗りすぎないように気をつけておきたいのだが。待って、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 味方が死ぬ。味方が死にました。ハンマーはどこ？俺に投げてきたか。あぶねえ！なんてことしてくれんの？ひどいことをするね、君。そういうひどいことをする、ここには。お仕置きだよー。お仕置きだよー。トピードやめて。でも、あんまり逃げない。逃げずに立ち回ることを考える。逃げすぎず。かといって、下がりすぎない。絶妙なラインで。いいぞ、いいぞ、いいぞ、いいぞ。さあ、ちょっと、こちらの道も計画しておきたかったんだけれど。まずいか。落ち葉を警戒してはいるが、どこどこ落ち葉、いた、そこか、バブル。危ね、取ってしまったね。大仏があるからバブルにもちょっとだけ強気。そして壁塗っておいて、やべろ、来る。食い棒ということはハイプレですね。撃ってくるかな。来ましたね。来ましたわー、来ましたわー。ちょっと遅かったからな、無理して倒しに行く必要はなかったかもしれないが、取ってくるかい。ちょっと怖いが。さて。でも、リッターがあれだけ前にいるということは、大丈夫ということだと思うので、死にます。はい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 。ちょっとだけ強気。後ろ？こっちか。あなたは、あなたは、そういうこと？待って。やるじゃん。やめて、クイボー。くっそ、この距離で、クイボーに負けるとは。悔しい。悔しい。まずいです。あー、まあなー、そこまで接近されたら食い棒持ってる方が勝つわな。あれでリッターの方が勝ってたらおかしいもん。うわー。3方向からのトリプル攻撃に見事に敗北していく。ちょっとまずいかなー、これは。これだけ押されると相手のカウントも進みよう。ジェスティがちょっと嫌な感じ。オッケーオッケーオッケー。これ以上は入ってこられないでしょう。割って、取った方がいいのかな。悩みどころなのよね、これは。さて。上いるな。は
はい、スプリンクラー投げて、下から来るかな？トピードやめろ。前には来ない。オッケーオッケーオッケー。裏回りなどもないかな？どこどこどこ？お、いいね、いいね、いいね。まずいまずい。くぅ、怖い、くぅ、ぶぅ。よくもやってくれるな、ハイドラ。本当にその、嫌味なやり方を改善してもらわないと僕死ぬよ。死ぬよ。ちょっとやっぱり後ろを警戒し足りないのがやられる原因として多いな。どうしてもね、この場でやれることをやろうと思って、塗りに専念してると逃げるまでの時間が足らないっていうのが多いな。お、カウント進んだ。やるじゃない。でもあんまり油断はできないな、このカウント量の差は。さあ、こちらからも俺たち攻撃しているということを。お忘れなきよちょっと待って、ハイプリいつの間に待ってたの。ボールドの方が詰まってきたのか。でも最終的にクイボで狙われたから、やられた理由はクイボだったような気はするのですが、来ますね。まずい。ハンクを、うわ、当たんのかこれ。余波だけで死んだぞ、もう。あ、ぶねえ。さすがにハンコはこっちに来すぎたか。いやー、最後ちょっと良くなかったな。あれ、ワンチャン取って、カウントを取りつつ、時間稼げればなと思ったんだが、思いのほかこっちに狙うのが早かったね、相手。キル数は横ばいと。やっぱりジェスリーはめっちゃキル稼いでくるな、みんな。ハイプレイの補佐はそうでもないんだろうけど、クイボが強いのかな。アロワのモールをやっていきましょう。ガチョコバトルです。さてと、短いな、射程。相手も短いな。駐車艇すら誰もいねえのか。このパターンは怖いんですよね。すごい殴り合いになるから。もう近づいて近づかれての、インファイトが繰り広げられていく。そのためサブウェポンで距離を詰めるのがすごい重要になってくると。いうわけですね。あー、くっそ、もういろんな方向から聞いてんな。で、ご覧の通り、いっぺんにやられるというパターンも多いですから。それで負けるパターンもあり得るわけですが。止めてはくれたが、犠牲はでかいな。ちょっとギリギリすぎない？いるねー。いるねー。逃げるねー。アーマーは割れた。アーマーは割れたけど別に相手は死なないんですよね、これ。もう一人いるよ。無理か。分かってはいるんだが止まらんないな。さて、17は進まれすぎだな。いけるか。ちょっときついかな、今回は。全体的にきついですね。さあ、上からばらまいて。あんまりばらまくと相手のインクになりそうで怖いんだけど。とりあえず数を減らして交代させていかなくちゃね、だんだん。強気に前進んでくるね、みんな。取ってくるな。さあ、1人。2人。上？着地はない。はず。1人。さあ、ようやくこちらが矛を持ってたな。まだ自陣いる？おお、うっそ！金網。金網の落ちるタイミングよくわかんないんですよね。インファイトだな。めっちゃ押してくるな。押してくるということは、こちらの陣地に入ってくるということだから、本来はね、しっかりと耐えきらなくちゃいけないんですけど、それが間に合わねえと、だいたい負けるというのが、常なんだよな。ハンコ変なところに慣れてくるね。慣れてくるかな？やめてほしいね。引き打ち。なんかいる。落ちたー人のこと言えねえからな。あんまりあれですけど。やべ、左奥から入ってくるか。左じゃねえ、右だけど。やるね。さあ、ここは、なんとか、相手が裏に回ってくる前に、行きたい！どうかな？ 9 番ということは正面いるのか。怖いなぁ。怖いなぁ。お、でも進んでくれてる。ここでちょっとだけ一足をつけたのが効いたか。微妙。まだ進められるか？生き残りたかったな。ガチョコショットの威力もうちょい溜めてたら届いたかな、相手の撃破まで。やるね。上いるよねー。ボム気をつけて、ボム気をつけて。
おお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 いける。やったぜ。ノックアウトまでいけるとは思わなかったろ。ああしんどい。しんどいけどいい3連勝だな。いやー、焼きにならなくてよかったね。17だったらもうどうしようもねえから、これ負け一直線だなって諦めがちですけどね。冷静に対処できている。ウルトラハンコにもビビらなかった。なんかすげえ調子いいな。毎回これぐらい調子いいといいんだけどな。さあ、腕前算出の10戦目、ガチョコバトルをやってみましょう。今回のメンバーは、引き続いて射程短いが、相手も短め。だがシェルターいるのか。傘は、永遠の宿敵なので。ちょっと怖いよ。一人やられた。警戒しといた方がいいかな。道を作りつつ、傘が来たか。やべ、この位置悪い。やめてー、やめてー。逃げます。ダメか。ジャンプしたのか届いたか。まあ、ちょっと、どっちにしろ食らいそうな位置ではあったな。傘から逃げすぎたか。どうしような。正面から来られるのをちょっと警戒しておいた方がいいかもしれない。道を塞いで。届いてない、届いてない、届いてない。待って。めっちゃ見てくるじゃなーい。もうお前ボムねえぞ。ボムねえぞ。ダメか。きついな。お願い。無理か。ちょっとこれは傘の方が強いかな。あ、でも傘も逃げてくれたか。あぶねえ、あぶねえ。正直かなりきつかったわ、あれ。いいね、いいね、いいね。ここは大仏もあるし、みんな前出てるから俺が持とうか。オッケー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 。ちょっとここ塗っといて、ここ塗っといて。やめてー。あぶねえ。一発当てたのが効いたかな。気をつけて。ちょっとこれ怖いよ。ポイズン怖いよ。俺少しでも進みたいんです。進みたいんです。ダメですか？ダメですか？そうですか。そいつは困るぜ。上から降ってくる可能性を警戒して。俺はそれでも前に進むのです。なぜなら、やるじゃん、ハンコ。やるじゃん、ハンコ。生きる。生き残るのだ。よっしゃー。最後は自分でノックアウト。これいいんじゃない？ 2300 スタートは硬いでしょう。前半6試合どれだけの勝率だったか覚えてないんだけど、後半の4試合まさかの4連勝はな、めっちゃ気持ちいいぞ。いやー、よかったね。今回キル数少ないけど自分でノックアウト取れたからね、満足です。スコアどんぐらい？うわー、高え。ホコはね、最高値がようやく2500を1回超えたことがあるかどうかっていう程度なので、2400は相当高いですね。ちょっとこれ以上続けるのは怖いので、一旦終わりましょう。ありがとうございました。